よーい、カイウォッチプニプニやってくぜ、トムヒョウでーす。今ね、挨拶のよーいと妖怪ウォッチプニプニをかけるっていう全力のドスベリしたんだけど、今回はメインストーリーの方がラストになるかもしんねえな。メインストーリーっていうか、こっちのメインの方がで、いつもはボスやってからさ、こっちの裏側やってたんだけど、今回はね、桜エクセレント釣り展望台からやっていこうかなと。これ星全部3つにしたんだけど、急にこのさ、ステージ進む感じおしゃれになってるよね。回って回って回ってみたいな。じゃあ早速いつもとは逆でこっちからやっていきます。レッツだゴー。結構ね、イベントとかも始まってきてね。あ、え、ここでガリ王子なんだ。まあ、ここはまあいつも通り星関係なくで。いや、今回さ、まだ言ってもね、言ってもこれ裏の方だから、序の口の方よ。本当の方はこの後だからね。だから瞬殺するわ。倒していきます。もう私今感情を無にしてこいつを倒すことだけをね、感じるわ今。だからあいつが今やられそうになって、命だけはって言っても、俺はね、もう命だけは、命の部分でね、多分鉄砲を撃つであろうという、それぐらいのね、感じでやっていこう。はい、やってやって、で、レベルはもう早速使っていこう。どんどん使ってって、今日ね、メインストーリーがもしかしたら終わるんじゃないかっていう、この気持ちでやってるから、ひたっぱいね、非常にもテンションが高い。で、やって、つなげて、つなげて、どうすっかな。まあ、回復メインでまずやりたいから、一旦最高潮をつなげーので、いこう。で、どうしよう、決めよっかな。決めるんだったら、のぞみーるで、並び替えるの OK だな。OK、並び替えの、つなげの、うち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 の、いけるか。間に合わなかったけど勝てるんじゃない。いいねー、勝ってねえじゃねえか。で、つないで、つないで、倒して、倒して、回復して。まあ、相手攻撃力まあまああるって言っても、こっち回復2体分いるから勝てるな。はい、はい、はい。で、つないで、つないで、コンボ、コンボ、コンボの、これで繋いで繋いで。ちなみにのぞみーるが必殺技レベルまた上がったから、なんか12個並べれば勝ちみたいになったわ。はい、いきます。オッケー。ごめん、後半何言ってるか分かんなかったでしょ。大丈夫、俺最初喋ってる時何言ってるか分かんなかったから。あっ、やっちまった。これやっちまったな。最初アイテム渡せばよかった。間違ってゲットできたかもしんないのに、まあいっか。でさ、ちょっと聞いてくんない、こっち行きながら喋るんだけど、今サンデーとかコロコロに秘密のワードみたいなのがついてて、そういうのでゲットできるなんかキャラクターとかも増えてきてるんだって。俺さ、さすがにこの年で、まあいいんだけど、今からコロコロ集めたりその号だけ買う気にもなんないからさ、一旦ちょっと置いといちゃってる自分いるよね。というわけでやってきました、妖魔界。見てこれ、星さん。ただね、ケータくんがいない。ケータくんがいない。というわけでやっていきましょう。あのね、ここ残りの左が2つが分かんなくて、ちょっと調べたらね、ボスを倒さない限りはね、できないような条件だった。なんかボスを何秒以内に倒すとか、そんな感じだったから、ちょっとここは一旦置いときまして、妖魔界のラストボス、これ次へ押しても、今はここまでしか遊べないだから、ここで一旦終わりなんだよね、きっと。やっていきます。スタート。イカカモネ議長か。来た、やっぱそうだよね。ここで急にウィスパーとか来られたらびっくりだもんな。お前仲間だったのに裏切るんかいみたいな。一応20分以上ジバニャンを使ってくれ。あ、こういうのあるんだ。まあ一旦勝つことのみでいきます。さあ、みんな、これメインラストだぜ。意外とちょっと長い感じでやってきたけど、11パートぐらいメインストーリーやってきたけど。はい、来るよね、説明。来た。イカカモネ議長は厄介な攻撃を仕掛けてます。手を狙ってその攻撃を阻止してください。あー、吸い込むダイソンみたいな手か。イカスミ的なものを吐いて邪魔をしてきますが、冷静に戦いましょう。あ、冷静沈着来たものあろう。オッケー、いいよ。妖魔界のボス、イカカムネ議長はピンを立てる場所が左手右手顔の3つある。はい、左手は攻撃した時に HP を、あ、え、左手は攻撃した時に HP を吸収して顔の HP を回復させるよ。めんどくせ。うん、右手は妖怪プニの技ゲージを吸い取ってしまうよ。あー、そういうことか。はい。で、右手左手それぞれダメージ当たるとしばらく動かなくなるから、まずはどちらかの手を狙って攻撃させないようにしよう。うん、違うやつとまた動き出すから注意してね。
顔はたまにイカスミを生えてくるよ。イカスミ分かれるとパズルエリアが塗りつぶされて見えなくなってしまうんだ。あーあー、なるほどなるほどなるほど、はい、こういう感じね。わかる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 、はい。イカスミは時間が経つと少しずつ消えてパズルエリアが見えるようになるよ。イカマネ議長を倒すと2段階目あんじゃんすけ。ちょっといきますね。これじゃあどこ狙ってもさ HP 減るってことかな。じゃあまず右手から、腹立つ右手からいきます。右からいくわ。でつなげて1、2、3、はい。食らってるかこれ、食らってんのか。あ、これこんな感じね。でも大丈夫、俺心眼で見えるようになってるから。俺心眼でね、もう全部見えるようになってるから。今ねナチュラルに全部の嘘ついてるからね。はい。で溜めて溜めて攻撃してみっか。一旦こっちの手を攻撃して、あ、顔面いったな。あ、左で行こう、左行こう。左手は多分回復か。はい。で溜めて壊しいの、壊しいの回復溜めたいな。で回復しよう一旦。で左手のところやるか。雪化粧やって壊して食らわせて、であれ顔行きたいな。はい、顔を行かせて回復で、ここの時はさ顔でいいよね。はい、一旦で、ここはちょっと誰も溜まってないから連打で行こう。まあ、1000ぐらい溜めれればいいかな。1000ぐらい。オッケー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 。これで一旦連打で行って、はい、連打で行って溜めて溜めて、ここでもう一回溜めて変えよう。でこれさ真ん中だったらもういけんじゃねこれ。俺のさ攻撃力的にだからいけそうな気がするんだけど、はい。でためのための打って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 回復で回復して、でもこれさまだ序盤でしょ、1段階目な感じでしょ。でためてためて打って打って回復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 で打って打って、壊しいの打ちいの、今どれぐらい、今まだまだいけないか。あの冬は頭入ったな。連打してこれ勝てそうな気しちゃうんだけど、なんかまだ1段階目だからそんな盛り上がってない感じですか。ちょっと待って、ここ一回ちょっと待って、せっかくから吹雪姫貯めとこう。2段階目用に、2段階目用に吹雪姫を貯めとこう。で打って打って打って、で打ちいの打ちいの打ちいので、ここコンボつなげよっかな、せっかくだし。せっかくならコンボつなげてつなげてつなげて打って打って、勝てる、これ勝てるね。で回復して、もう一回回復しよう、もう一回回復しよう。でガブニャンだっけ、ブシニャンか、ブシニャンと勝てるから貯めよう。次の2段階目に貯めよう。はいはい、オッケー。これでフィニッシュでしょ。でここからまだ続くんだよね、全然続くよね。来たね、これから来るよね。これ今まだね、まだプロローグだよ、プロローグ。最終回にしてプロ、それもよくわかんないけどプロローグだよ。凶悪な妖怪を倒すとはさすがでウィス。おや、なんか様子がおかしいでウィス。まだまだ終わってないでウィス。まあ、知ってんだけど。来たー。あ、何も書いてない、もうこれそこ狙って攻撃してっていいって感じ。行くよ俺。あ、食らってない、食らってない、これ。ちょっと待って、変えてピノフィーバータイムに入ろっかな。攻撃は食らってないのか、これもしかして。わかんないぞ。ちょっと待ってよ、これ狙うところがあんのか、狙うところがあんのか、これなんかのタイミング狙うのかな。まだ一回連打して様子見よう。一体3000ぐらいが食らうかどうかの様子見よう。攻撃、はい、回復。食らってませんね、これ。ピン、ピン刺すところ間違ってるわけでもないな。ということは俺が何か今時間経過かある程度攻撃してきたら出るもの、できないのか出てるってこと。もしかこれ全然食らってねえもんな。はい、ある程度攻撃したらなんか出てくるのかな。なんでこのさ今まで全部のさボスの時にウィスパー指示してきたくせにさここになってさ指示してこないの。あいつ、あいつずるくない、何わかんねえのか、もしかして。ウィスパーお前出てこいや、全然倒せねえんだけど。一旦溜めよう、一旦溜めよう、一旦溜めよう、回復も溜めよう、全部溜めて、全部溜めまして、ここも溜めまして、はいはい。でコンボ溜めよう、コンボ溜めて、はい。で溜めて、あれ食らってる、食らってる、食らってる、今の勢いでいける。これ食らうってことでしょ、これ食らうってことでしょ、食らってる。いけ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 、ボコボコにしろ、ボコボコにしろ、こいつはこいつはボコボコにしろ。よし、いいぞいいぞいいぞ。でもう一回、もう一回変えまして、並び替えてる間に回復いきましょう。回復いって、で、ここでなーやってやって溜めて溜めて、打つ打つ打つ、ででっかくして、ここも溜めよう。でここも回復できるから溜めて溜めて回復、はい、いいねいいね、これも勝てるね、これ勝てるね、オッケー。 でかくしてフィーバータイム入れるかな、フィーバータイム入れないかな、はい、来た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 、はい、私勝ちました、私勝ちました、これもらいました、はい。だからこれ連打せずにちょっと相手の、はい、オッケー、行こう。これで確実に勝とう。でもう一個プッシュにあげるか、
いけるか。よし、いった。やったー。よっしゃー。あれ余裕だったな。結構余裕だったな。スコアもまあまあだし、ついになんと本当に倒しちゃいましたね。最近の縁はこいつが原因だったようで、これで妖怪ワールドの平和を取り戻せましたね。ありがとうございます。まあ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 、味方も強くなってきてるしな。これでメイン終わりでしょ。あ、来た、開いた。これで裏か、あとで。で、ここまでってことでしょ。で、裏は荒くれガイド。あー、ここなんか強そう。絶対強い。じゃあ、まだ意外とやること残ってるかもしんないね。で、もう一個、今イベントで、このワープで、こちらのね、あやかし通りっていうのに今行けんの。これこれ。怪しいね。というわけで、じゃあ次回ここをやろうかなと。次はまだ先には進めませんってこと。なんかまだ結構あるっぽいんで、ちょくちょくね、イベントのやつだったりをやっていこうかな。じゃあラスト妖怪菓子やろうか。まあそこそこ強くなってんで、今これ一応メインストーリー最終回だから最後はいいの出てくるでしょ。これね、なんかであれもらったよね、一つ星コイン、ドキドキワクワク、イベントでもらえるもんね。いきます。まあ、言っても俺ほとんど今スキルをマックスにしてんのが多いんで、課金しまくってるから、だから今ね、正直ね、出る気がする。 S ランク、はいはい、もう出ない、もう出ない、はい、もう出ない。でもでもでもね、でもね、ここでね、あー、うん、素直に言うよ、微妙。でもさ、俺さ、言ってもね、めっちゃやりまくったの、ブニブニを。 A ランクの中でもこいつ使える、使える、使えるやつだわ。はい、というわけで、じゃあ次回も一応メインストーリー編は終わったけど、まああやかし通りだったり荒くれ街道とかの方をやっていこうかなと思います。それでは、まあ結構ずっと一気にやれば何日かでこういうここまでのレベルには全然なれると思うんで、それではまた次回よろしく。じゃねー、グッバーイ。これから本編始まります。どうもどうも、今みんなの画面には黒い猫とかがいる、すげえ手抜きの何かが映ってると思うんだけど、説明します。単刀直入に言うと、チャンネル登録を良ければしてほしいんだよね。まずパソコンの人、パソコンの人はこの画面上部のチャンネル登録はここをクリックじゃーっていう、あまり面白くない分あまり面白くない分、ここから飛べばね、登録できるかと思います。次、スマホの人、スマホの人は、動画説明文のチャンネル登録ヨロップ、もうこれに至ってはつまらないこれに至ってもつまらない文なんだけど、そのね、矢印の横にある URL、 そっから飛んでもらえればチャンネル登録ができるかと思います。それではチャンネル登録していただければ、俺の肘とかもな肘が治る気がするんで、別に怪我してないんだけど肘治るんで、よろしくお願いします。